誕生日おめでとう、ムル。お前は猫みたいに自由なやつだが、たまに鋭いことを言うからドキッとするんだよな。シャイロックには、やめた方がいいですよって言われたけど、偉大なる知恵者のお前にも一度会ってみたいよ。やめた方がいいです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 よ。
やめた方がいいですよ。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 
やめた方がいいですよ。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 
やめた方がいいですよ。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 